8月31日、時刻は今、夕方の4時15分ぐらいですかね。これ、岐阜の長良川沿い、都ホテルになります。鵜飼なんか見るときにね、泊まられるホテルだと思うんですが、今日はこちら、都ホテルの方は関係ないです。こっち、岐阜メモリアルセンターですね。これも見てわかる通り、警備員さんが出てます。こちら側が、岐阜のメモリアルセンターで、向こう側がね、南側の駐車場で、まあ、見た感じほぼ満タンですね。何やってるかっていうと、こちらの長良川競技場、これは陸上競技とかサッカーとかやる競技場なんですが、そのもう一丁向こう、皆さんたちが向かってる側ですね。プロ野球、巨人対広島かな、そちらの方が夕方の6時プレイボールということで、まあ見に来ております。で、私は当然、というか、野球のチケットは持っておりませんので、この岐阜にプロ野球が来るなんてなかなかない。しかも巨人なんで、どうなるんかなということで、その状況ですね、そちらを動画にしたいと思って来ております。ね、もう今のこの時期にこれだけ人が歩いてるってことはね、あれなんか正面のオレンジの振ってるのなんか、あれジャイアンツのカラーの旗じゃないですか。私も野球は興味ないんでわからないんですけどね、多分そうじゃないかと思います。ね、正面が、画面正面、野球場で、一回この上の方が三三デッキというんですけどね、この三三デッキの方に一回登ってみたいと思います。再入場の際には必ずチケットをお持ちください。こっちが内野席の入り口ということで、この今いるところがいわゆる三三デッキというやつでね、な感じで、これから列が並ぶんでしょうね。あそこ最後尾ということで、あと指定席のあれはチェックするところかな。で、応援シートやらなんやら、なんかかんかいろいろ、こっちの方に来ると混んでますね。本当はあっちに行きたいんですけど、全然まあものすごく混んでて行けなさそうなんでやめときます。今西向きで歩いてて、西日が当たっちゃってるんで、画面映ってますかね。どうなってんだ。まあこんな感じで、さっき知らないうちに、画面が閉じちゃってたんですが、巨人広島と書いてありますね。あれ長良川球場、もうさすがに、イカの匂いがしてきます。この辺りが正面入り口と書いてありますね。イカポッポというのが正しい表現かどうか、ね。で、一応会場案内を
覗いてみましょう。手荷物検査やらなんやら、であんまりこっちのサンサンデッキの方に店が出るってことはないんですけど、いっぱい出てますね。まあとんちゃんやら、焼きそばやら、どこにでもあるようなもの。ちょっとさっきカメラが調子悪くて切れちゃってたんで、喋ったのか喋ってないのかわからないんですけど、私は野球全然全く興味がないんで、チケットも買ってなくて、今日仕事するつもりでいたんですけど、たまたまね、ちょっとお休みになったんで、朝からね、ひまわり畑やらなんやら見ておったわけですが、ね、ちょうどこちらの、まあ、野球の方も試合はね、映すことは不可能なんで、まあ、こうやって、試合場の雰囲気だけでもね、以前サッカーとかバスケットでも同じようなことをやったんですけど、ね、まあ、プロ野球で同じことをやってみようということでやっておるわけです、ね、いろいろグッズが売ってありますね。おう、ここがね、なんか並んで、こちらの今ずっとあの西の方に向かって歩いてるわけで、ね、こちらの方が西の入り口で、これがドームで、この北側にもう一丁ドームがね、メモリアセンタードームが2つありまして、ね、私らの空手の試合なんかやるときも、ね、でかい方はでかいドーム、小さいは小さいドームってね、やってて、他流の空手がやってて会場間違えて入るやつがいたりなんかして、結構大きな競技場なんで何でもできるんですよね、ここで。車が来る心配ないんで、こうやって散歩するのにもね、いい感じです、ね、なんかジャイアンツスクエアとか書いてありますね。まあ本当私も野球はね、私の野球はもう長島王で終わっちゃってるんで、ね、長島が引退した時はね、まだ王がいたんで見てたんですけど、王までいなくなって監督になっちゃったらもう、ね、全く興味なくなって、まあ、同じ頃にね柔道始めたっていうのもあるんですけど、で野球全く見なくなっちゃって今全然わかんないです。ただまあね、たまに知り合いがあのタオルくれたりするんで、あ、ジャイアンツの色はオレンジだっていうことぐらいは知ってます。ショーやってますんで、手を上に上げて撮影なんで何が映ってるか全くわからないですけど、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ、そしてステージ前に盛り上げてくれましたキッズザビットにも大きな拍手。いいですね。そして、ね、やはり皆さんの話題を考えてくれているサンサンさんのザビット君も大きな拍手。さあ、第2部盛り上がっていきたいと思いますので、ちなみに第1部も来たという方拍手、 ありがとうございます。
第2部からという方もいらっしゃると思うので、簡単にこの説明をさせていただきたいと思います。エリア分けできてます。座ってる方目の前でね、こちらの方は観覧エリアとさせていただきますので、こちらの方では写真撮影、動画の撮影はできません。ただ間近で見ることができると。そして、これを動画に撮りたい、写真撮りたいという方、後ろのエリアのところで立って撮影という形になりますので、ぜひね、この遠征としては2023年最後のステージということになりますので、皆さんと共に一丸となってこれから戦う選手にね、エールを送っていきたいと思います。パフォーマンスです。
じゃあこの岐阜のためにということでダンスを振り付けしてくれたというのもありますし、そしてね、岐阜出身というのでぜひね、エマちゃんにお話を聞きながらいろんな思い出もあると思いますし、今のダンスがどのようにできたのかというのもね、ぜひお話も伺っていきたいと思いますので、今一度自己紹介いきましょう。はい、ヴィーナス2年目の高坂エマです。よろしくお願いします。エマちゃんです。よろしくお願いします。まずはおかえりどうですか、やはりこう地元でできるっていう喜びは。そうですね、はい、やっぱりこの空気、あ、岐阜だ今の気持ちこもってるね、ええ、そういった嬉しさはありますか。はい、とっても嬉しいですし、はい、やっぱあの東京ドームで見てる、はい、あのファンの方もいらっしゃるので、ありがとうございます。本当にとても嬉しい気持ちでいっぱいです。そうですよね、それこそ親御さんたちも嬉しいんじゃないの。そうです ね、ちょっと温かい目で見てるかな、どっか来てるなるほど。でもちょっと伺いたいのが、はい、今踊ってくれたダンスあります、はい、4回の表終わり裏終わり、はい、4回に踊るでしょ。あ、これはちょっともうここ限定だったの。だったんですよ、ね、そうだったんだ。そうなんですよ。どんな思いで振り付けっていうのを行ったんですか。そうですね、はい、やっぱこの歌詞がとっても素敵で、なんかこう前向きに頑張るんだけど、やっぱひたむきにこうちょっとずつみんなで頑張っていこうっていう気持ちがこもってる歌詞なので、それに合わせた振り付けになっております。最後こう何か余韻を感じるようにお辞儀をしたりとか、ありがとうございますみたいな、そういうイメージがあったりとか、はい、なんかそういった感謝の気持ちも詰まってる感じがありましたけど、はい、さすが、あの、汲み取ってくださってありがとうございます。間違ってないはい、合ってます。なるほど、すごい。そうなってくると岐阜に戻ってくるというのも久しぶりだと思いますけれども、はい、いつぶりぐらいなんですか。そうですね、年末年始に、あの、一度岐阜に帰ってきてたので、それぶりになります。じゃあもう8ヶ月9ヶ月ぶりぐらいということですか。久しぶりに帰ってきました。そうなってくると地元に帰ってくる一つの喜び、あの、前通ってくるとね、美味しい匂いとかたくさんするんですよ。こういったのよく食べるとか、帰ってきたなっていう、何かそういったものってあるんですか。やっぱ今の時期で言うと、はい、あの、岐阜県で言うと鮎が一番有名なのかなって思って、ええ、鮎がとっても美味しい。でも必ず帰ってくると鮎を食べてっていうのがお決まりのルーティン。おじいちゃんが、あの、釣りが大好きで、はい、あの、この時期に釣ってきてくれるので。え、じゃあ戻ってくるっていうの分かると、おじいちゃんが鮎を釣って待ってるわけですか。はい、嬉しいね最高じゃないですか。はい、とても幸せです。なんか本当にもう何かこう感慨深いものもあると思いますので、はい、これだけ集まってくれてる皆さんいますから、うん、か最後一言、ね、はい、メッセージお願いします。ちょっと大阪ではちょっと悔しい結果になってしまったんですけど、はい、ちょっとここから岐阜のパワーを借りて絶対に優勝じゃない勝利に向かってますね。勝利に向かって、ね、ごめんね、はい、その思いですよ、はい、勝利に向かって一緒に応援していただけると嬉しいなと思います。はい、ありがとうございました。あいまちゃんでした。大きな拍手をお送りください。地元だからキラキラしている。ありがとうございました。スポーツ見なくても外でもね、こういう、催し物が見られるので、まあ、それなりに楽しいものではあります、ね。こちらね、野球場、うん、まあ、当日券売り場もあって買ってる人がいるっていうことは、まあ、あの、満席になってるわけではないんでしょうね。ファンクラブね。
やっぱね、こう私が見た中ではバスケットボール、サッカー、野球、ね、ラグビーとかもやってましたけど、プロ野球が一番人手が多いぞと、ね、いう感じです。ね、まあドローンは使用禁止と、まあ今どこでもそうですよね。結構あの屋台が並んじゃってるんでね、なかなか歩くのも大変なんですが、こう臨時バスやらシャトルバスも出てますね。でさっき来た正面入り口、まあ、さっき見てたらこちらの方はグッズ売り場ということでね、まあいろいろとグッズ売り場に入るにもこんなに並ばなきゃいけないんですか、ね、そういやね、まあ私の友人が、まあ、あるグループのコンサート行ってグッズ売り場に並んでたら1時間ぐらいかかって、シークレットのオープニングアクトがすごい有名なアーティストが出てそれ全く見られなかったって、ね、いうことあるんですけど、これ見てると分かりますね。もうグッズ買うだけであんなに並んじゃっても一歩通行になってますね。まあ、ちなみにさっき見たチア、あの手上に上げての撮影なんでちゃんと撮れてたかどうか後で確認しますけど、今まで私が見た中で一番キレがいいですね。私もあのある程度、まあ、踊りとは違うんですけど、まあ、空手やってるんでああいう動きはある程度わかるつもりでいるんですけど、やっぱりあのちょっと格が違うような気がしました。本日はご来場いただきまして誠にありがとうございます。こちらは今、来たところを、まあ、戻ってきておるわけです。いやね、サンサンデッキを東から西へ、行ってまた西から東へ戻ってきてるだけなんですけど、こうものすごい人で、こちらの方は、ね、まあ、指定席とか外野席っぽいんで外野席の方だと割と余裕で入れる感じですね。でペットボトルでかいのやら瓶やら缶やらは、ああね、まあ凍らせたやつ投げると危ないからですかね。そういうものは持ち込み禁止だと。そうや、なんかのロックのコンサートでもペットボトル持ち込み禁止でクソ暑いのに何考えとるんだっていうネットニュース見たことありますけど、まあね、やっぱり凍らしたものとかは危ないなっていうのは今看板見て納得はしました。で画面の中央岐阜城があって、画面の左側が長良川競技場、サッカーとか陸上やるとこですね。で、あのモニュメントなんだかよく分かりません。で画面に映ってるかどうか、芝生の上赤トンボがだいぶ飛んでます、で、こちらの方が長良川球場、野球場ですね。で、こちら側が南側、この向こう側が、長良川になります。あそこに桜の、あれはモザイクタイルかな、また変な知識で違うって言われるかもしれませんけど、桜をモチーフにしたなんか、
まあ絵と言っておきますがあります。